皆さんこんにちは。アタックセールスアソシエイツの横山です。余財管理大学へようこそ。本日のテーマはいつも目標を達成する人の PDCA サイクルのやり方です。プラン、ドゥ、チェック、アクションですね。私の手元にベストセラー PDCA サイクル、これね、 PDCA っていうね、非常に古典的なこのフレームワークを世にね、もう一度思い出させてくれた、これね、鬼速 PDCA っていう書籍なんですけども、すごいベストセラーですよね。この PDCA サイクルの書籍には A はね、アジャストって書かれてありますね。プラン、ドゥ、チェック、アクション、もしくはプラン、ドゥ、チェック、アクトって言ったりしますね。こちらの、岡村さんの書籍 PDCA ノートって、これもねすごくヒットしました。すごくヒットしたので第2弾も出てるわけですね。10万部って書いてありますね。すごいですよね。まあいずれにしても、計画を立てて実行して定期的にチェックして改善していく、このサイクルを回していきましょうねっていうのが、まあ、PDCA サイクル、それをすることによって目標を達成しやすくなるということです。今回もこちらのね、ヌーボードとかを使って、詳しく解説していきますので、最後までお付き合いください。それではですね、いつもこういう順番で、解説しているので、今日もその通りにいこうと思います。まずね、 2B、 あるべき姿は何かっていうと目標達成ですね。いつも目標達成する人の PDCA のやり方って言ってるわけですから、あるべき姿は目標達成で、 PDCA が回ってるっていうのはね、あるべき姿ですね。じゃあ現状どうなってるか、 As B どうなってるかっていうと、 PDCA が回ってないわけですよ。だから目標未達成、まあそうですよね。で、なんでそうなるのかっていうことなんですけど、 PDCA それぞれに問題があるっていうことがあるわけですね。まず P がね、とても抽象的ってことはとても多いわけですね。私も現場に入って目標を絶対達成させるコンサルタントですので、もう研修講師というよりは現場に入ってコンサルティングしています。なので分かるんですよ。社長であったりとか、まあ営業のね、マネージャー、部長とか課長がこれね、抽象的に言ってるわけですね。プランって言っても、それってプランっていうことなんですね。で、プランっていうのは計画なので、あのね、やっぱりスケジュール帳にまで書き込めないといけないんですよ。スケジュール帳までざっくりとでもいいから。なので、いつからいつまでそれやんのっていう。で、プランでとても大事なポイントは、ね、一つだと思ってほしいんですよ。一つ。まあもちろんね、期限があるっていうことも大事なんだけど、期限よりもね、期限っていうのはいつまでじゃないですか。期限じゃなくて、スタート時期が大事なんですよね。つまり、プランで大事なのはね、いつからなんですよ。いつからいつまでっていうね、このキーワードが大事なんだけど、みんなで、ね、いつまでは大体ね、宣言するわけ。だから、今月中にとかね、今週中にとか、これやりますとかね、言うんだけど、今期中にとか、ね、年末までにとかって言うんだけど、じゃあいつからやんのっていうね、これがね出てこない。で、具体的な格論になっていない限りは、いつからやるってね、宣言できないじゃないですか。なので、新規のお客様をね、開拓していきます、それをね徹底してやっていきます、意識してやっていきますというのはとても抽象的ですよね。なので、それはねプランでも何でもないっていうことなんですね。ですから、ちゃんと行動計画、スケジュール帳に書けるぐらいの行動計画まで落とし込むっていうことはとても重要です。で、行動計画まで落とし込むと、まず間違いなくみんな葛藤します。抽象的だとね、葛藤しないんですよ。なので、具体的なプランを立てることによって、みんなうんってなる。で、みんなうんってならなくちゃいけないんですよ。自分自身でね、セルフ PDCA サイクルを回す場合でも、行動計画を立てると、いつからいつまで何をするんだね、それが正しいかどうかは別にして、いつからいつまでっていうね、それを考える習慣を身につけないといけないから。だから、それをやろうとする、で、しかもスケジュール上に書こうとすると葛藤するんですよ。葛藤するの。その葛藤がないとダメです、 PDCA っていうのね。で、実行計画を立てたら、行動計画を立てたら、必ずやりきってほしいんですよね。で、なんでうまくいかないかっていうと、やりきらないからですよ。だから、100だとか50とかね、何をやるにしてもいいんだけど、とにかくね、それをね、やりきるっていう癖づけが必要なんです。やりきる習慣っていうのがね、とても重要だっていうことですね。で、チェック、まあね、確認しかしないですもんね。どうみたいな感じしかやってない。まあ、このね、C がね、PDCA の中で、まあ、一番やってる感じなんですけど、確認といっても、何をしてるのかっていうことが抽象的だとすると、確認しようがない。つまり、検証しようがないということです。それが目標達成に近づいてるかどうかっていうね、検証、仮説検証の検証がね、しようがないんですよ。だから、チェックはやってるんだけど、このあたり、つまり、やりきってもいないんだったら、検証しようがない。っていうことですよね。まず前提条件としてうまくいってないもんだから、検証行動がうまくいかないということですね。で、これ全然やらないですね。アクションでもアクトでもアジャストでも何でもいいんだけど、というかね、改善行動、結局ね、 PDCA サイクルって言いながら、結局これが一番大事じゃないですか。目標達成させるために今やって
ってることをどう変えていくかっていう話ですよね。これ自体やってないですもん。でここではっきり言いたいことがあります。 PDCA サイクルをこのように分解して受け止めてる人が、ね、非常に少ないんですよ。 PDCA は PDCA という単語になってるんですね、多くの現場において。なので営業部長とか営業課長が、おい PDCA 回しようかみたいなこと言うわけですよ、うん、いや PDCA 回してこわって P と D と C と A をくっつけて喋ってんですよ。でしょ、だからうまくいかないって PDCA 回しようかってで会議中にこう、ね、いろんな話をね報告させておいて、どうなのとかね、そのお客さんのところでね何やってんの、何提案してんの、それいくらになるの、今期中に来るわけみたいなこと聞くじゃないですか。おい田中のとこどうなのって、まあ今の現状をねご報告させていただきますと、こうでこうでこうなんです、おそれで今期の数字いくのかい、いやーなかなかちょっとでもまあなんかね、まあ、最後まで諦めるわけにはいかないんで、まあねがむしゃらに死に物売りでやるしかありませんみたいなことを言って、まあ、抽象的ですよ。改善も減ったくれもないじゃないですか。おまあお前のねそういう意気込みはねいいんだけど、まあ、とにかくね俺としてはもう最後ねお前が言う通り諦めずにもう走り抜けてくれりゃいいからみたいな、そんな感じででね言われた方も分かりましたみたいな、走り抜けますみたいなこと言うわけですよ。どうでもいいよね、 PDCA サイクルそれ回ってるっていうことですよね。で最後に田中佐藤とかね鈴木とかね山田とかねどうだって言って、こんな状況ですって、今期ちょっときついなみたいなねことを課長とか部長が言って、で最後に何言うかっていうと、とにかく PDCA 回してこって言うんですよ、とにかくさみんなさもういろいろ一生懸命頑張ってね、あと今期も1ヶ月だからな、最後に諦めず PDCA 回してこう、って、ね、言うとみんなもはい PDCA 回してきますみたいなこと言うわけだよね。 PDCA ってなんだよってことなんですよ。これ読んだことあるってことです。読んだことあると、まあ、読んで、ま、満足して、で例えばこのねオリソク PDCA とかめちゃくちゃ売れたわけなんですけど、この書籍を読ん で何をするのかプランニングしたってことです。でそのプランニングしたことをやりきったってことです。だってねこれに書かれてあることをやって目標達成しなくちゃいけないじゃないですか。この通りにやるかどうかは別にしても、それで PDCA 回したんかってことなんですよねっていうことなんですよ、じゃあどうするかっていうことなんですけど、やっぱりねまず P とか A をやるためにはね、 C もそうなんですけど論理的思考能力が絶対必要です。抽象的ってことは感覚思考だから、なのでまず論理思考力をね身につけてくださいってことですね。でやりきる習慣がないとダメです、当たり前ですけど、それちゃんとやりきるね習慣というか、組織で言うとやりきる文化ってありますってことですね。でねまあ絶対達成マインド、まあこれはね私の先輩特許なわけですけど、いや、まあ、やっぱり目標ね絶対達成させるんだっていうね、そういったマインドありますかっていうことなんですね。で、具体的なソリューションっていうのはまあなんかね余罪管理パーフェクト DVD 見てくださいみたいな、なんかねそんなあの宣伝になっちゃいけないんですけどね、まあ、あの概要欄にあの絶対達成プライムっていう、あのこの後続きますからここで切らないでいただきたいんですけど、絶対達成プライムっていう、まあ、この余罪管理のパーフェクト DVD どころか、まあ、絶対達成マインドをね身につけるためのそういった DVD であったりとか、やりきる習慣を身につけるための壁マネージャー養成コースとかね、土台マインド養成コースとかね、そういった DVD がありますので、あの見放題聞き放題なんですよ、絶対達成プライム会員に入ると。なのでまあそういうのをね、利用していただければいいんですけど、じゃあそういうのを利用しなければどうするかって言ったら、まずねこう考えてほしいんだなってよいしょ、これ目標でしょ、で今ここにいるとするじゃないですか。で目標達成させるために今から行動すればこういけるわけですよね、こういけるわけです。で当然ですけどこんな綺麗な右肩上がりには進みません。目標達成をね、いつも目標達成してる人だったら分かるはずなんですよ。必ず複利曲線こういくんですよ。だから最初のうち本当にうまくいかないです、本当にうまくいかない。でもこれを繰り返しているとグーッといくわけですね。でもし行動が遅かったら、 PDCA って言いながらプランニング全然せず自分たちの行動も全然変えなかったら、ただ時間が過ぎていくだけじゃないですか。でこの期限までに目標達成しなくちゃいけないから追い込まれて後になってやろうとするでしょ。そうするとここのね傾斜がめちゃめちゃきつくなります。だってこっからやっていればこういう感じ、つまりこういう風にいけたんですよ。だけどこっからだったらものすごく角度が急になるんですよ。でこうもいかないからこっからこういう風にいくんですよね。これはねほぼ無理なんです
ですよ。だってね、やっぱり営業目標達成って言ったらお客様があることなんで、自分がやればできるって言うんだったら行動目標でしょ。行動目標だったら自分が心がければいいわけですけど、普通ね、ビジネスの成果、ビジネスの目標っていうのはお客様があって初めてねできることなわけですから、そう簡単じゃないです。想定外のこといっぱいあります。なのでとにかく試行錯誤を繰り返す必要があるわけですよ。試行錯誤を繰り返していって、だんだんよく上がってきたって言ってグーッとなるわけです。だから当社は余剤管理、目標の2倍の余剤をあらかじめ仕込んでおくわけですよ。目標を絶対達成させるためには2倍ぐらいの余剤がないと絶対に達成できないからという発想なんですね。だから PDCA っていうね、この4つのファクターをくるくる回すってほとんどの人はできないんですよ。 PDCA 自体が一つの言葉になっちゃってるからでしょ。なので私としてはここまでできないよっていうんであればね、これよいしょ、何書いてあるかって言って試行錯誤まあみんなね、聞いたこと当然あると思うんですけど、試行錯誤繰り返せってことなんですよ。もうなんか何がプランニングで何が実行で何がね定期的なチェックでとか、もうそんなんじゃなくて、もうほとんどみんなそうでしょ。だから試行って何、トライ、錯誤っていうのはエラーなんですよ。だから試して間違えて、試して間違えて、この繰り返しですよ。まあだからね、ドゥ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 なんですよ。でドゥして間違い、ドゥして間違い、ドゥして間違いです。 PDCA の D ですよね。 DDD なんですよ。うん、もちろんまあちょっと考えて仮説は立てるんだけど、でも基本的にこの試行錯誤、試行錯誤、試行錯誤です。もうとにかくこれをどんだけやってるってことです。これ試行やってるってことです。うん、試してる、なんかずっとなんか会議室にいたりとか、なんかパソコン見てずっとねなんかやってて、準備しててもエクセル触っててもなんかねデータをね収集してなんか分析しようとしても、でもなんか試さない限りは間違えないから、で間違えることがとても重要なんですよ。間違えることによってね前に進んでいくわけだからっていうことなんですよね。もちろん間違えるのが嫌だっていうんであれば、やっぱりね正しく PDCA サイクルを回すことが重要なんです。だけどほとんどの人はやんないからということなんですよね。だからどっちか、うん、なのできっちりやるんだったらもうこれやってください。うん、で私どものね、こういった DVD とか見放題聞き放題のサービスがあるので、まあそれはねすごく参考になるんじゃないかなと思うし、もうそれやらない、それ難しいっていうんであれば、もう試行錯誤ですよ。目標達成するまでとにかく試して試して、間違えて間違えて、改善改善です。それを繰り返すってことですね。この4つのサイクルをくるくる回すって結構大変だからということなんです。いやこれね本当にそうですよ。本当に結果を出してる人っていうのは試行錯誤の連続、トライアンドエラーですから。ただ組織でやるためには試行錯誤は難しいですね。うん、今回のタイトルのテーマはいつも目標達成する人の、だから個人だから試行錯誤試行錯誤試行錯誤でいいんですよ。うん、自分のペースでパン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 ってやってればいいわけなんだけど、でも組織で目標達成する場合はやっぱりちゃんとプランニングして必ずやりきって、そして定期的にチェックして、みんなでチェックして、そしてみんなで考えて改善検証ね、検証改善化を繰り返しやっていくっていうのは王道ね、王道中の王道ですので、これはやってくださいってことですね。個人で目標達成するんであれば、もう PDCA サイクルではなかなか難しいっていう方もいるので、試行錯誤っていうのをちょっとね考えてみてもいいんではないかなというふうに思います。今回はいつも目標達成する人の PDCA のやり方についてお話をさせていただきました。この余剤管理大学っていうのは目標の2倍の余剤をあらかじめ仕込んでおいて目標を絶対達成させる営業手法、この余剤管理の、考え方をね広めるためにやっています。ぜひ大学に入学しませんか。入学の仕方はチャンネル登録、それだけです。今回ご紹介したね書籍であったりとか、先ほどね、私が宣伝した私たちのサービスというのは概要欄に書いておきますので、ぜひチェックしてください。そしてこの動画気に入っていただけたら、もしよろしければ高評価もよろしくお願いします。また皆さんお会いしましょう。本日はありがとうございました。